7戦目最終戦の種目を発表する。この種目が最後に選ばれるなんて、司令と得意なんだ。それはそれは奇遇ですね。数覚えて数ヶ月だからさ、手加減してくれよ。私は1週間ほどよ。なぜかしら負ける気がしない。くれた戦い方だろう。酒柳さん譲りかしら。俺は無人島の一件から。そうか、動揺してるように見えるけどな。あ、話をしている余裕が。そろそろ介入させてもらいます。こんなに実力差があるなんて。いますよ。私の力じゃ。あの、心に届いていますか。ああ、痛いほどにな。人君は些細なミスなど絶対しない。なんと楽しい時間なんでしょうか。見事です、綾乃小路君。これで終わりです。綾乃小路君、負けたくない。この一手。そうです、綾乃小路君には到底たどり着けない領域であることは、私にも勝つべき理由があります。チェック。けました。それまで勝者 A クラス。良い勝負でした。ただなんだ、あの最後の一手、あれを考えて撃ったのですか。それ以外に何がある。ええ、綾乃小路君。あの勝負、本来なら勝っていたのは綾乃小路君だったの。私たちの試験に強制介入した。おねじ曲げて。あなたがいけないのですよ、与えたばかりに。喜んではいかがです。高くつきますよ。子供風情が。やってみてくださいよ。